皆さんこんにちは、ゆうじくんです。今日の企画なんですけれども、すごくしょうもない企画でございます。今こう入り口の目の前にカメラを仕掛けております。まあ、仕掛けてるっていうか、もう置いてる状態ですよね。一時に、まあ、宅吉と佐清が今日宮原駅に着きますという連絡が来たんで、そのままね、多分一緒に来ると思うんです。宅吉と佐清がここを開けてくるわけですよね。目の前にカメラがある。そうなった時に人は、まあ人はというより僕ら宅吉ユーチューバーね、ドッキリとかいろいろ仕掛けられてるじゃないですか。入った瞬間にカメラが回ってる。まあ外の時はオフですよ。オフ言うなら入ってくる瞬間までオフです。でももう目の前、入ってきた瞬間カメラ、はい、目の前にカメラがあります。そうなった時のやっぱこうオフから急にオンにこう切り替わるっていう瞬間を捉えたいなと思いまして、開けた瞬間にカメラが目の前にあったらどんなリアクションするのか、こちら検証していきたいと思います。どうすかこれ、神企画じゃないですか。かわいそう、びっくりさせてあげてほしい。いや無理だよ、だって卓球場に入ってきたらもう撮影部屋ですから、もう入ってきた瞬間にもうオンになってもらわないと、それはやっぱ心構えとして良くないなと。信用されなくなるっすよ。もうされてないよということで、佐清と佐吉の反応見ていきたいと思います。やってきます。どんな反応すると思います、佐吉と佐清。いや僕は入ってきた瞬間に何かしらこう大きなリアクションを取ってもらったり、え、なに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 みたいなのを望んでるんですけど、え、どうした、なんで君そんなこっちのせいでどうしたの。いやいやいや、何やねん、今日もイケメンだね。ありがとうございます。どうしたんですか。入り口の前にカメラを置いといたらどんな反応するのか検証。本当にですか。本当にただただ置いといて、ただただ置いといて、開けた瞬間目の前にカメラがあったらどんなリアクションするのかっていう説明をした後に、佐清と佐吉がどんな反応するのかなって予想を言おうとしてたら、ガチャン来て。あ、そうなんですか。そう、そういう検証動画したの。あ、そうなんですか。2人のただただ目の前にいきなりカメラだった時の入ってきた瞬間、そのオンとオフバッって切り替わるのかなっていうのも含めて、はい、まあ、どんなリアクションするのかなっていう検証ですね。なんかびっくりしちゃいましたね絶対なんかあるんだろうここでこうしてるってことも、ここでなんかあるから、なんかあるから、そうそうそうなんだよ、はい、あと宅吉が来るだけです。まあ僕の予想、宅吉は多分ね、無だと思うんですよ。いや絶対そうです。入ってきても、え、なんか不器ですかって言ってスタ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 って椅子に座ると思う。絶対それです絶対だよね、だよね、それ以外がない。もう、だってあの先のドッキリも俺見たから、あ、まああのリアクションも見たら、はい、ほら、やっぱさ、驚かない。卓球って不動のやっぱメンタルというかさ、不動ですね。もう驚かないんだよ。逆に今日は逆にあれかもしれないうわーとか言うかもしれない。うわーって。そうそう、つかない。つかない。つかない。どうなのかな。僕のリアクションどんな予想だったんですか。いろんなそういう入ってきた時のドッキリ、いや一番やられてるから、はい、多分これまたあったら、もうなんか共同心なんか、え、またみたいな、なるのかなって思ったら、体勢つきます。体勢がつきます。なんか着替えてる、あれ？
おぉ、ちぎれた。こんな俺の、俺のしょうもない企画のために、イヤホンが壊れた。弁償せ、その金。その金で弁償したい。おい、何取ってんだよ。え？イヤホンの使ってる。あかんねん。イヤホンあかんねん。イヤホン外から取らないとこれ。お願いします。え？じゃあこれあの今外に出てると思ったじゃん。はい。外に出てなかった。出てない。そう。ここの扉の、あーなるほど、下の隙間に入ってたから今も引くしかなかったから。引くしかなかった。ここだ。ちょっとグロがどうするんだっけね。まさかそんな絵になる。タッキシのイヤホンです。タッキシのイヤホン。壊し見たとき。これ計画性があったら逆にものすごいすごい。さっきこれもうあれですよ、これタキシのイヤホンぶっ壊し見たときです。これこれサムネです。ちょっとすいませんね。逆にこれがネタになったら本当にもやったんですけど、開けた瞬間にカメラが目の前に設置されてたらどんなリアクションを取るのかっていう検証。まあ、外はオフじゃないですか、さすがに、うんうん、カメラも回ってないし。だけど撮影部屋に入った瞬間にもしカメラあったらオンに切り替えて何かしらやっぱリアクションを僕は求めてそれがやっぱ YouTuber たるものというか。なるほど。はい。なのでそれであってほしいなっていう。いやー、卓球 YouTuber にこのハードルがちょっとでかいな。いえ、でも僕の想像より超えてきてくれましたよ、2人とも。何やったんだ。同じ。全く同じ。全く同じで入ってもうすぐ壊してきた。そうだ。だけどタッキチは2人で予想したのがサティオのドッキリまたあったじゃん。それフラッシュバックしました。あれもあったからワンチャン入ってきても無で入ってくるんじゃないっていう話をしてて、そしたらサティオと全く同じのことをやるっていう。露骨にカメラありました。隠し撮りとかだったら分かりますけど、もうなんか撮ってるじゃないですか。じゃあちょっとお手本見せてくださいよ。お手本。はい。しょうがないな。え、なんすかそのカメラ。なんすかなんすか。え、なんすかそのカメラ。え、これ回ってるやつですか。ちょっと今からオンになっていいですか。けども、こちらのカメラ、ドアの前に設置しといたら、一体どんなリアクションをするのか。もう YouTuber たるものやっぱりこう入ってきた瞬間にね、オフからオンにこう切り替えるこの素早さ肝心だと思うんですよね。そちらを、まあ、こう僕がこうカメラを設置したことによってこう入ってきたら YouTuber の人たちはみんなオフからパッとオンに切り替わる、その瞬間、決定的瞬間。やっぱみんなね、動画回ったらオンの人たちしか見てないでしょ。オフからオンに切り替わるこの瞬間をね、カメラに捉えていけたらと思うんで、よかったら。ごめんなさい、カメラ止めちゃいました。だからそのシーンは映ってません。視聴者の皆さん、最後まで動画を見てくれてありがとうございます。動画がいいなと思ったらコメント高評価いただけるとめちゃくちゃ嬉しいです。 Twitter とインスタもやってますので、よかったらフォローしてください。では次回の動画もお楽しみに。またね。